2022年中に絶対にやりたいこと、ソイレントグリーンの動画を編集してアップする。私へソイレントグリーンの動画を絶対にアップしてください。2022年中です。本棚の整理はもう諦めましょう。ソイレントグリーンの動画をアップしてください。ソイレントグリーンがめちゃくちゃ見たくなって、 Netflix とかそういう配信系なくって、 Amazon も有料だったので、もうじゃあ買っちゃおうと思って DVD 買ったんですよ。そしたらね、超びっくりした。見て見て、これ 2022? なんとソイレントグリーンは2022年ニューヨークの話でした。やば、超びっくり。今2022年です。現在2022年1月です。なんとソイレントグリーン It's year 2022。今からお届けする動画は1月の購入本紹介の前半なんですけども、私が、かなりお酒を飲んで酔っ払って帰ってきた時の映像となります。ソイレントグリーンの、かなり革新的なネタバレを含みます。かなり革新的なネタバレを含みますので、まだこの映画を見ていない方はここから先は途中見ないことをお勧めします。一応あの上の部分に今ネタバレしてますっていうあれをね入れようと思ってるので、それが出たら音をねバーって消してもらったら、まあ、何言ってるか分かんないようにはなると思います。ではどうぞよっ。結局これが一番好き。本絞り。いただきまーす。1月の購入本紹介前半。まあ、なんで前半かっていうと、もう頼んできたんですよ。で、その頼んできた時のためにあんまり買わなかったので、まあ前半です。左右者さんから出ている、出ました、東京オリンピック2017霞ヶ丘アパート買いました。なんかもう明らかに異彩を放ってたんですよね。もう異彩放ってて、まあ、この横にあった新宿のねベルクの本も買おうかなって迷ったんですけど、ちょっと今回は買わなかったです。もうベルクに行きたい。ベルクに行ってお酒飲みたいよねはい、まあ、そういうわけで、なんかこういうなんかね、すごくね全体的になんかその人っぽさがある、そのすごく綺麗に本という形に整えようっていう気持ちじゃなくて、とにかく出そうっていう気持ちを感じたので買いました。もう想定がねまずね可愛いっていうのがすごい大きいです。重めのトレーシングペーパーをかけている形ですね。かっこいいですね。買いました。めっちゃかっこいい。これがねカバーです。左右者さんはねかっこいいですよね、本当にね。ちょっと食べていい？温めたばっかだからさ。ソイレントグリーンを日本が作るとしたら絶対セブン&アイホールディングスじゃない？なんか請け負うのね、絶対美味しくしてくれるよね。うん、まあ見た人ならわかるこのグロテスクな話。うん、牛塩ホルモン炒めはこのキャベツどうせさ、そうレントグリーン作るのセブン&アイ、セブン&アイホールディングスでしょ。うまっ。うん、どうせね私たちはねセブン&アイホールディングスに加工されて死ぬんですうまいわ。いいわ別に私が人塩人ホルモン炒めになるんだったら、まあ別にいいかな。うん、食べたいかどうかは別だよ。うん、でも自分が
もうどうでもいいやと思って、ソイレントグリーンになるんだったら別にいいかなっていう味がします。そうやって食べるとキモいね。もういいよこのさ、キリン、キリンとさ、セブン&ホールディングスにさ、私の体がなんかそれから先を生きる人の何かになるなら、まあ別にいいかなって思いますよね、うん。で次、今回3冊しか買ってないから前半だからね。じゃーん、楽園をめぐる戦い、ナオミ・クラインさんの本です。これ、堀の内出版さん、堀の内出版さんなんですけど、てっきりね買ったと思ってたんですよ。なんかもうずっと気になってたから。で、あの前回小林恵美さんの、あの本屋さん、あの本屋さんをあのでお買い物した時に、小林恵美さんが編集を担当された本っていうのを見まして、その中に入ってたんですよ、楽園をめぐる戦い。でずっと欲しいと思ってて、てか本当に買ったと思ってたので、買ってなかったから、あ、じゃあもうなんていうのかな、1月に買った本とかに入るまでもなく、もう買ってった本として買いたいなと思って、さっきレベルブックスさんで買ってきました。あ、今日買った本は全部レベルブックスさんです。で、レベルブックスさんで日本酒を2杯飲んだから、こういう状態になっております。はい、これ、堀の内出版さんで買いました。1600円。で、これもね、すごくね、かっこいい本です。まあ、プエルトリコのお話なんですけど、なんて言えばいいのかな、まあ、ほら、戦争とかもそうですけど、大変なことがあると現地に暮らしてる人とは別の思惑として、つまりそこの場所がね、さら地とか真っさらになるわけじゃないですか。つまりだからそこに真っさらな状態で入っていけるっていう、まあ、資本主義が介入してくるわけですよ。そのプエルトリコ、まあ、災害があったプエルトリコで災害資本主義がプエルトリコに適用されている時に、まあどういうことがあったかっていうお話だそうです。もうこれずっと気になってて、まあ、てか本当に買ったと思ってたんですよ。でも買ってなかったから、ただ想定もかっこいいし、これが買ってないって気づいたので買いました。ほら、なんとかっこいい。あれ、なんかこういう紙好きなのかな。なんかてかこの紙って本当になんていうか、こういう厚紙で、なんか例えばこれでほら、2000何年度なんとか、なんとか総回収とかやって装填するとすごいちょっとダサくなっちゃうけど、こうやってちゃんとした人がね作る、使うと本当にかっこいい紙だなっていう、こういう厚紙系の紙とかをそう思うんですけど、かっこいいなこれ。うん、これを買いました。おお、かっけえ、かっこいいです。これはナオミ・クラインさんという1970年カナダ生まれのジャーナリストさんの方の本で、なんと、今知った、翻訳をされたのが1988年生まれ、群馬県太田市生まれの星野正史さんだ。星野正史さんという方が翻訳をされたそうです。私も1988年生まれなんで同じ年ですね。星野正史さん、あ、で、想定がなんと、川田純さんです。あれと一緒だ。ヘビとか、テスカ、トリポカとかと同じ人です。びっくり。わー、かっこいいわけだ。かっけえ。川田純さんです。匿名の芸術家、C.L.R. ジェームスの肖像とか、を翻訳してるそうです。気になる。はい、これを買いました。本当今更って感じで本当申し訳ないんですけど、堀の内出版さんが2019年に初版された本ですね。すいません、今更になっちゃったんですけど、しかもなんかこんな光景ですいません。ちょっと飲んでる感じで、すいません、ちょっとトイレ行きたいし。こんな感じです。はい、最後、今月買った最後の本は怖い家。なんかね、怖い家っていうか、なんかちょっと怖い話シリーズっていうのが今年ね、コロナ禍にはなってやっぱり流行ってるみたいなので、怖い話みたいな
私も YouTube でね、実際見たりするし、流行ってるみたいなので、ちょっと怖い話っていうのが結構いろんなところに出てるんですけど、私は今回この怖い家を買いました。これはですね、私、ただ怖い話しか買わないんですよ。これ、どこから出てると思いますか？全然面白くないんだけど、これな、どこから出てるかっていうと、なんと、エクスナレッジから出てるんですよ。やばくない？いや、わかんないかな。トイレ行ったりするわ。一旦ね。エクスナレッジやで？エクスナレッジだよ？もう、絶対にエクスナレッジの本が出てくるんですよ。その、エクスナレッジさんが出し、怖い家やで。群馬県民、怖い家なの。レベルブックさんに一緒に国書観光会さん、とかの、なんか、ちょっと怖い話シリーズみたいなのもあったんだけど、いや、エクスナレッジさん来る怖い家の、説得力ないでしょ。ねえ。だってさ、コンクリートの話とか書いてんだよ。そこが作ってる怖い家なの。もう絶対やばいじゃんと思って、まあずっと気になってたんだけど、やっとちょっとね、落ち着いたので買いました。2021年の11月20日に作られた、発行された本です。編集をした方は、アメリカのジョン・ランディスさんという方です。で、それを、日本の、宮崎真紀さんという方が翻訳をされて、エクスナレッジさんが出してるっていう、もうね、なんていうの？信頼が違うの。エクスナレッジが出してる怖い家の本なの。じゃあさ、ちょっとさ、その話していい？ちょっと長くなっちゃうかもしれないんだけどさ。ちょっと語ってもいいかな？うまいに乗ってるんかいっていう。ああ、もう就職後っていうレベルじゃないのね。もう就職後のオンパレードなわけ。もうなんか簡単に言うと、なんかもう最高だなと思って。だから、結構言ってるわけね。とにかく、親から継承してさらに、エクスナレッジ感強くない？そう、わかる？この法律がいろいろあるじゃん。どんどんさ、すごいエクスナレッジ感があるなと思って買いました。まあ、そんな感じで、今月の、1月前半の購入を紹介でした。またね、行った時に、日本酒と見つつ、他の本も、取り寄せをしてきたので、その時にまた、何の本買ったかまた、1月後半の購入を紹介でご紹介します。はい。では私はこの後、お酒飲んで寝ますので。はい。ではありがとうございました。さよなら。お酒はさ、やめた方がいいよね。見ていただいて、私がお酒をやめた理由なんとなく分かりました？お酒やめた方がいいと思う。お酒は美味しいんだけど、お酒を飲む状態っていうのは、あんまりね、いいことがなかった気がする。お酒やめてから本当に健康的になりましたので、なんか味覚も変わって、正直最後の、なんかちょっと味がちょっと、あ、ちょっと味覚、私多分、セブンイレブンはあんまり味付け変えてないと思うんですけど、なんか好みも変わってまいりまして、そうね、ストレスっていうのは結構味覚を変容させるなっていうのをすごい思って、だから来年もよろしくお願いします。来年の目標は、英語の勉強と、法律がいろいろあるじゃん。どんどんさ勉強違う2つです。主にははい、それをやっていこうと思っております。同じ人で代々伝わっ、はい、では今年もありがとうございました。また来年もどうぞよろしくお願いいたします。最後の挨拶本当に素のままで申し訳ありませんが、はい、来年もよろしくお願いいたします。では皆さん、今年もありがとうございました。さよなら。
年末はソイレントグリーンは無理して見なくていいよ、あの結構気持ち悪い黒い黒いからだからうん、確かに同じ人だね。